はい、この動画はパッチ 5.0 の極意のセンスの動画です。マーカーはこんな風に置いてます。開幕の目次フェーズはだいたい30秒くらいです。全力で殴りましょう。オートアタックのダメージはだいたい2万くらいです。ティターニアと一緒ですね。シャドウリーバー、これは全体攻撃ですね。平 DPS が素で受けたら4万くらいになるので、バリアと軽減を入れておきましょう。断罪の飛翔、これはイノセンスが一番たくさん使ってくる技で、槍を召喚していろいろな攻撃をしてきます。ただ見てからでも十分対応できるので、タイムラインとかを暗記する必要はありません。これはまずフィールドの南側に槍が2本降ってきて、その槍とランダムで2人が線でつながれます。この線は受け渡しできません。槍が出てから7秒くらいで対象者に向かって発射されますので、線がついた人はそれを合図に避けましょう。で、この槍は壁に当たると反射するので、その反射を利用してひし形を作るイメージで槍を誘導すると、中央あたりがアンチになるので避けやすいです。実際の映像だとこんな感じになります。ジャッジボルトは MTA の単体強攻撃です。火ダメアップのデバフがつくので、炎症が始まったらタンクはスイッチをしてください。このデバフの時間は1分です。この断罪の飛翔はさっきと同じです。ひし形をイメージして捨てます。断罪の飛翔と同時に断罪の旋回という技もきます。この青い直線範囲が数秒後に範囲が対角まで延長された状態でもう一度同じ場所に来ますので、1度目の範囲の対角も注意して範囲を避けてください。また断罪の飛翔を詠唱していますが、これは線のやつではなく、フィールドに風車のような範囲が出てきてゆっくり回転します。この風車には2種類あって、回転方向はこんな感じです。もっこりしてる方に回ります。風車の途中に円範囲がついてますが、頑張って3回して踏むのは1つまでに抑えましょう。ジャッジボルトは MT にデバフ付き強攻撃です。スイッチします。この断罪の飛翔は外側から何回か直線範囲をしてくるだけです。同時に青い直線範囲の断罪の旋回も来てるので、2回目が来るまでは青い範囲があった場所には入らないようにしましょう。ライトピラーは直線頭あり攻撃です。シャドウリーバー全体攻撃です。この断罪の主張は槍の線がつくやつプラス風車です。線がついた人は風車を避けつつ、ひし形を意識して線を捨てましょう。ザコフェーズです。人型のザコが2匹と鳥型のザコが1匹湧きます。このザコたちは近づけると線でつながって強化されてしまうので、左右の人型をタンクで取り近づけないようにし、鳥型のザコを DPS 全員で真っ先に倒します。鳥を倒したら人型のザコを倒します。人型はホーリーソードという単体強攻撃を定期的にしてくるので、ヒーラーの人はタンクの HP に注意です。イノセンスの魔力ゲージが溜まりきる前に倒せれば後半戦です。利口技は結構痛いのでバリアを忘れず入れましょう。
後半はスターバーストという技を使ってきます。これはフィールドに複数個綺麗な宝石みたいなのを設置してきて、この宝石はプレイヤーが触っても特に何も起こらないんですが、イノセンスの攻撃が当たると爆発します。で、この宝石の爆発結構広いので注意です。最初はスターバーストの後すぐに全体攻撃をしてくるので、全ての宝石が爆発します。宝石のないところに離れておきましょう。断罪の飛翔、これは風車のパターンですね。断罪の旋回、青い範囲は2回来るので注意です。イノセンスが外周に移動してビーティフィックビジョンという技を詠唱してきたら、イノセンスの正面の直線からの距離減衰技ですので、イノセンスを12時としたら3時か9時方向に離れます。ジャッジボルトはスイッチです。スターバース宝石が出ます。2人にランダムで AOE がつきますが、1つなら当たっても大丈夫なので、宝石には当てないように3回しましょう。ライトピラー、直線の頭ありですね。これも当ててしまうと爆発するので当てないようにします。ビーティフィックビジョン、直線の距離減衰なので離れます。この攻撃で宝石も爆発するので、宝石の爆発に巻き込まれないように距離減衰からも離れます。断罪の旋回、青い範囲は2回来て、2回目は対角まで伸びます。ゴッドレイ、初めは小さい扇状範囲が3つ出てるのですが、この後広がるのでアンチの延長線上に避けておきましょう。ゴッドレイは3連続できます。シャドウリーバー、全体攻撃です。ジャッジボルト、タンクはスイッチです。スターバース、このパターンは宝石が一気に爆発した場合アンチがないので、事前に一つわざと爆発させて、その後の全体攻撃で爆発した時のためにアンチを作ります。この後の直線頭あり攻撃で宝石を爆発させるので、MT はイノセンスを北に誘導しておきます。はい、ライトピラーが来たので、これを南側にあるスターバースの宝石に当てて、わざと爆発させます。このシャドウリーバーで残った宝石が全部爆発するので、先ほど作ったアンチに移動します。ジャッジボルトが来るのでタンクはスイッチです。この断罪の飛翔は線がつく槍と直線範囲を打ってくる槍が出てきます。落ち着いて避けましょう。もう一度断罪の飛翔、これは風車です。風車を避けてる間にスターバースで宝石が現れるので、避けつつ宝石がないところを探しておきましょう。はい、ビーティフィックビジョン、距離減衰ですね。宝石の爆発のアンチに逃げます。はい、これは断罪の旋回プラスランダム2人に AOE ですね。
なるべく中央寄りで青い範囲を避けて、AOE は左右に分かれるようにしましょう。断罪の主張、線がつく槍のやつですね。この間にジャッジボルトも来てるので注意です。スターバースプラスランダム AOE ですね。宝石に当てないように注意です。ライトピラー、直線範囲も宝石に当てないように頭ありです。ビーティフィックビジョン、宝石の範囲に気をつけつつ距離減衰から離れます。断罪の旋回プラスゴッドレイ、2回来る青い範囲に気をつけつつ広がる扇形範囲も避けます。シャドウリーバー全体攻撃ですね。ジャッジボルト、タンクはスイッチです。これが最後のスターバースです。アンチを作れる技が来ないまま全体範囲が来るので、その前に HP を削り切りましょう。これで極意の戦術の解説は終わりです。ご視聴ありがとうございました。